い、どうも、ブンカラです。今回はですね、まあちょっと今僕のこのマスクを見てもらったらわかると思うんですけど、もうちょっとね、ハロウィンじゃないですか。なんで、ハロウィンにちなんだお菓子。まあハロウィンにちなんだお菓子って言ったらもうカボチャしかないんだけど、カボチャマフィンっていうのをちょっと作ってみようかなと思います。で、今回もちょっと簡単にできるレシピを探したので、ちょっとそれにチャレンジしたいと思います。それじゃあ、行くぞ！まずはカボチャを柔らかくしましょう。だいたいカボチャを 150g ぐらい使ってます。これね、多分もうね、シリコンスチーマーでやったんでね、かなり柔らかくなってます。で、今回はちょっと皮もね、一緒に食べようかなと思うので、このままいきました。ちょっとこれを潰していきます。ある程度形があった方が、あ、こぼれた。ある程度形があった方が食感的には美味しいかもね。よいしょ、オッケー、こんなもんかな。いいんじゃない？じゃあちょっと置いておきましょう。ボウルにまず卵を入れます。よいしょ、卵を入れて、そしたら砂糖を入れます。よいしょ。多分ね、みんなはグラニュー糖とか上白糖を使うと思うんですけど、今回は三温糖っていう砂糖を使ってやります。どんな砂糖でも多分できると思うんだけど、ちょっとこの砂糖を使いたかったので使おうと思います。で、ここにサラダ油を入れます。よいしょ、サラダ油を入れました。ある程度混ざったら、ここにホットケーキミックスを投入します。よいしょ、よし、ある程度混ざったら、ここにかぼちゃを入れていきます。よいしょ、はい、オッケー、かぼちゃが入りました。よし、これでかぼちゃを投入したので、ちょっと混ぜていきます。よいしょ、よし、こんなもんかな。じゃあこれをマフィン型に入れていきましょう。今回のね、マフィン型はね、見てください、100均でね、ハロウィンのマフィン型をちょっと手に入れたので、これで作っていきたいなと思います。あんまり多分入れなくても大丈夫かなと思います。ホットケーキミックスが入ってるんで、結構膨らむんじゃないかなと思います。もう結構、よいしょ、入れちゃったけど、よし、とりあえずこれで入ったんで、180度のオーブンで 2,30 分ちょっと焼いていきたいなと思います。はい、ということで出来上がりました。ドン、こんな感じになりました。ちょっとね、形はいびつになってしまったんですけども、まあ、かぼちゃマフィンとしてなんとか見てもらえたらなと思います。味はどうなんだろうね、ちょっと気になるね。ちょっと食べてみますか。で、ちょっとこれ食べてみたいと思います。よいしょ、わ、わ、こぼれる。わ、でも中もいい感じ、かぼちゃの皮が見えるね。めっちゃうまい。なにこれ、めっちゃうまいぞ。マフィンスプーンで食うやついねえわ。これめっちゃうまい。あ、マジでめっちゃうまい。なんかほじくって食べるみたいな汚い感じになったけど。はい、ということで今回はハロウィンということで、かぼちゃマフィンを初めて作ってみました。簡単にできてすごく美味しいので、皆さんもよかったら作ってみてください。ブンカラでした。バイバイ。